この扉の中で今記憶を蘇らせてる。ここと似た場所、あの扉の先には。元気してた？おかえりなさい、姉ちゃん。ようこそイオンの心の中へ。ここは私の記憶が眠る場所。いやいやいや、その説明は前に聞いたからもういいって。そう。さてとにかく私イオンを起こしてみようと思うの。でもそのためにどうすればいいかは分かんない。で、考えたんだけど、今私ができることはこの空間をぐるぐる回ることだけじゃない。とりあえずもうちょっとやれることを増やしたいのよね。というわけであんたに協力してほしいの。ま、役に立つかは分かんないけど、前に言ってたイオンの記憶を見せてくれる？うん、分かった。それではこれよりイオナサルの過去の記憶を展開します。以降あなたはこのダイブゲートよりイオナサルの記憶へのアクセスが可能となりますが、一つ注意してください。何？記憶とは夢と禁似であり、それは意志や思いが生存していれば干渉可能です。しかし死後死念体となっている魂の場合、記憶は単なる映像でしかありません。すなわちすでに死亡しているイオナサルの記憶はあなたに何も語りかけません。同様にあなたが語りかけることもできません。それでもよろしいですか？いいよ。それでもここでぼーっとしてるよりは全然マシ。それでは記憶を展開します。ようこそ姉ちゃん。ここはイオナサルククルルプリシェールを基準とした純粋な過去のライブラリだよ。ただ私にはどの扉に何の記憶があるかはわからない。この先は姉ちゃんが扉を開けて自分で確かめてね。どの扉から入ってもいいの？うん、姉ちゃんの好きな扉からでいいよ。それじゃああとはご自由に。どこからでもいいって言われるとね。まあ考えても仕方ないし、目の前のこいつから行ってみるとしますか。記憶には干渉できないって言ってたっけ。それにしても、なるほどね、イオナサルの記憶か。こりゃよくできてるわ。当たり前だけど。失礼いたします。イオナサル様、本日は皇帝陛下との会食がございます。時間にはお迎えに上がりますから、お部屋でお待ちくださいね。はーい。わかっておりますわ。お下がりなさい。それでは後ほど参ります。にひひ。さーて、今日はどこに遊びに行こっかな。
お母様との会食なんてめんどくさいし。そうだ、今日はプラズマのところに行こっと。きっと私の…え？イオナサル様、いかがなさいました？泥棒よ！泥棒？そこにいるじゃない！早く何とかして！失礼ですが、どちらに？目の前よ！イオナサル様。何よ？またいたずらですか？いい加減になさってください。違うもん、そこにいるじゃない、変な女が。それはもしかして私のことをおっしゃっているのですか？え、違う。いいですか、ヨナサル様、今日は皇帝陛下との会食がございます。くれぐれもお部屋から出ませんように。それではまた後ほど。じー、うわー、めっちゃ見られてる、変な感じ。はーい、あんた何者なの？ええっとね、これ答えていいわけ？っていうか、ライブゲートの無感動イオンたら嘘ばっかり。何が映像よ、ちゃんと話せてるじゃん。記憶とは夢と禁じであり、それは意志や思いが生存していれば干渉可能です。そっか、そういうことか。ってことは今ここにいるのは。ちょっと、何黙ってるのよ。ねえあんた、私があんたにしか見えない意味分かってるの？こう見えても私は偉いジェノムなの。今日はね、あんたが毎日悪さばかりするから呪文の偉い人からお仕置きをしてくるように言われてきたのよ。うるさーい！私は皇女様なのよ。皇帝陛下の次に偉いんだからね。うわー、ムカつくわこのガキ。そんな生意気な口聞いていいの？あんまり私を怒らせると怖いよ。あんたの大切なペンダントとか取っちゃおっかな。はあ？そんなことできるわけないじゃん。秘密の宝箱にしまってあるんだから。じゃあこれなんだ？いつの間に。返して、それ返して。どうしよっかな。ごめんなさい、ごめんなさい、もう悪いことしないから返して。信じられないな。返して、返してよ。それに答えてくれたら、このペンダントを返してあげてもいいわ。なに？私が見えるってことは、あんた、記憶の外側に干渉してるのよね。ってことは、この記憶の出口がどこにあるか知ってたりするでしょ。それを教えて。え？記憶の外側？何言ってるの？ああ、細かいことはいいの。出口よ、出口。知らない？
よくわかんないけど、扉ならあなたの後ろにあるよ。は？からかってんの？自分の後ろに扉があって気づかないわけ。あの、何これ、さっきまでなかったじゃん。まあ、いっか。とりあえずここには何にも手がかりはないみたいだし、次行こっと。悪かったわね。私そろそろ行くから。じゃね。待って、私のペンダント返して。ああ忘れてたわ。ペンダントならあんたの宝箱の中にあるから安心していいよ。ん？わ、待って。いっつこいわね。何よ。その、どこ行くの？あんたの知らないどっかよ。私も連れてって。ああ、あんなことできるわけないでしょ。ここにいたらお母様とお食事しなくちゃいけないの。お食事すればいいじゃない。いや、拉致が開かないわ。私行くから。そんじゃ。って扉どこ行った？私も一緒に行くの。まさかこいつが自分の意思で扉を出したりしまったりできる？わかった、わかったから、扉を出して。出た！マジで？さあ行こう！ちょっと待って。こいつ連れてって大丈夫なの？でもこの状況じゃ連れてくしか。もう何が起きても知らないからね。しかし、1個の扉でこんなに時間がかかって大丈夫なのかな。扉は全部で12個。これを12回ってこと？しかもそれでイオンが起きるなんて保証もない。もしかして私全然前に進んでないかも。ねえ、ここどこ？変なお荷物まで増やして何やってんだか。ねえねえ、私どこに連れてかれるの？うっさいわね。ついてくるのは勝手だけど、私急いでんだからね。邪魔しないでよ。もう。ここはイオナサルククルルプリシェールの頭の中みたいなもんよ。イオナサルは私よ。そう、あんたもイオナサルね。ほら、周りに扉が見えるでしょ。この中にはあんたみたいなイオンがいっぱいいんのよ、多分。で、そのイオンたちにこれから会いに行くから。私に会いに行くの？あんたじゃないあんたにね。ほえ、なんか楽しそうだね。ねえ、ところであんた、俯瞰視点は使える？俯瞰視点？何それ？やっぱわかんないわよね。その子が俯瞰視点を知らないということは、姉ちゃんが一番よくわかってるんじゃないかな。おー、ちょっとあんた、いきなり出てこないでよ。びっくりするじゃん。わかっていると思うけど、その子は姉ちゃんの求めてるイオナサルじゃないよ。わかってるって。なことより、今私が入った扉の中の記憶、これは私への当てつけ？わざとこの記憶を私に見せたわけ。姉ちゃんがその扉の中で何を見てきたか私は知らないよ。この記憶はイオナサルで検索したらリストアップされただけだから、他の扉の中で何が待っているかも私にはわからない。あっそう、ならいいや。とりあえず一つ、あいつは使い物にならないってことね。それも私にはわからない。そっか。ちょっとおちびちゃん。わ、
私は次の扉に行かなくちゃいけない。あんたはここにいてもいいけど、変なことしちゃダメよ。ん？それじゃね。待って。はあ？何よ。もう分かったって。あんたも一緒に行く？はい。どうしてこんなところに。ねえ、どうしたの？寒いの？あそこで寝てるお姉ちゃんは誰？いよいよですね。これはこの世界の命運をかけた試みになります。これが成功すれば天文は未来永劫安泰でしょう。それでは始めましょうか。バークライト先生、どうなされました？あ、フラクテルだ。そんな、どうしてここにフラクテルが？本当にやるのですか？今回の試みはこの世界に一線を越える行い、聖秘に問わず歯止めは効かなくなるのではないでしょうか？ここはあなたの意見を聞く場ではない。これはリーベルト総帥より直々に下された命なのですよ。たとえリーベルト総帥の命とはいえ、実の娘に手をかけるなど。従ってください。わかりました。どうしてフラクテルが歌を？それでは歌います。あそこで寝てるお姉ちゃんは誰？そんな、くそ、起きろ、お願いだから起きて。じゃないと殺される。私殺されちゃう。お願い、やめてねえ、大丈夫？そうだったんだ。フラクテルが。ねえ、フラクテルがどうしたの？っていうか、あなた、どうしてフラクテルを知ってるの？フラクテルは、私のお友達なのよ。フラクテルを、なんで知ってるかって。そんなに知りたいなら教えてあげる。私は、あんたなの。え？9年後の、あんたなのよ。姉さん、平気でしょうか？もう、かなりの時間、ダイブしていますけど。まあ、大丈夫だろう。イオナサルの過去が、ネイに危害を与えるようなことはあるまいよ。でも、すごい汗ですよ。心なしか、動機も。嫌な夢を見て、身が凍る思いをした経験は、君にもあるだろう。それと似たようなものだ。クラケットの言う通り、そこまで心配することもないだろう。なら、いいのですが。なんだ？あんたたち、無事かい？ルーレンさん、下で何かあったのですか？ああ、テンプルナイトだ。多分、あんたたちを探しているんだろうね。いよいよ見つかったか。むしろ遅すぎるくらいだろうな。今や我々は、ラシエラ中で指名手配でもされているはずなのだから。そんなことより、今はとにかく逃げないと。姉さんを起こしましょう。それは無理だ。
ライブ中に外部から強引に起こせば記憶や感情に障害が残る可能性もある。だったら姉さんが起きるまで僕は下であいつらを食い止めます。へえ、あんた可愛い顔していい度胸してるじゃないか。気に入った。私もやるよ。キュッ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 。では私も下で壁役を引き受けよう。クラケット、ここを頼むぞ。おい、ウンドゥ、無茶をするな。人のことは言えんが、お前だって若くはないんだぞ。年寄り扱いはよせ。お前からどう見えるかはわからんが、この体は軽く動きやすい。それにお前が戦っているよりは映える。あんたも戦うってのかい？元をたどれば私たちの責任だからな。むしろお前はなぜ戦うのだ。これは軽い怪我では済まないかもしれんぞ。何言ってんだい。ここは私の店だよ。来ますよ。行くよお前たち。姉さんが夢世界の扉に入った後のことを思い出したよ。あの扉の先にあった記憶ってやっぱり姉ちゃんのだよね。あの小さな女の子も私じゃなくて姉ちゃん。うん、フォーシーズンで姉ちゃんとサーリちゃんが話してたこと覚えてる？テリトリーエクスチェンジ、本当の自分を取り戻したいって。この体は本当は姉ちゃんので、周囲とのつながりも天文の皇女としての地位も私が奪ったんだ。そうだけど、そうかもしれないけど、私この体を姉ちゃんに返してあげたい。また会えた時どんな顔したらいいかなんてわからないけど、それでも私は、私にできる精一杯を姉ちゃんに返してあげたい。私はもともと別の世界の人間で、遅かれ早かれ帰らないといけないんだし。そしたらこの体も姉ちゃんに返してあげられるよね。確かにここがどういうところなのかまだよく分かってないんだけど、でもだからって諦めたくない。すごく大切なことだから。ネリコさん、きっと何か知ってるよね。今度何か手がかりがないか聞いてみる。いつもはぐらかされちゃうけど、このままってわけにもいかないもんね。というわけで、今回もいろいろなものの作り方を思い出したよ。メモしておくから必要になったらいつでも言ってね。いつも付き合ってくれてありがとう。疲れたりしない？ほんと無理しないでね。でもまた一緒に夢世界に行こうね。